1番線ご注意なさいます。土山海号の空の方が到着です。足元は黄色い線までお下がりください。折り返し運転のため車内整備を行います。次の乗車にはなれませんのでご注意ください。まもなく20番線から19時4分発朝7 543号長野行きが発車いたします。ご利用のお客様の近くのドアからご乗車ください。20番線朝7号まもなく発車です。